文化系トーク YouTube グランパンパースです。外風が強く吹いてましてね、音声が入っていたら、風の音が入っていたら申し訳ありません。なんだか本当にホラー映画のような風でございます。ドランクデイズドの、エンハイプメンバーのセルフリアクション、彼ら本人が MV を見たリアクションというのがあって、いやそれ見ました。どうやらね、カムバックコンサートのリハーサルの途中で見たっていう風に言っていたので、そういうことなんでしょうねと。いや忙しいなと思います。まずあれですね、7人のビジュアルですけれども、ニキの紫色の髪、これ似合ってますね。そして服装がですね、リハーサルということで、この衣装で、そのコンサートを何かやる、ライブをやるんだろうなって思うんですが、なんかあれですよね、ロックの人みたいな感じに見えますよね。ドランクデイズドが結構ダークな世界観でもあって、黒ゴシックではないけれども、アクセサリーとかもね、今の画像でも映ってると思うんですが、こう、結構ね、特徴のあるアクセサリーが多くて、こうなんか安全ピンみたいなのがついてたりとかね、ニキの肩なんかに。そして、やっぱりみんな気になっていると思うんですけれども、7人がですね、ケイ・ウィジュが、出てきた時にどういう反応をするかというのは、本当気になりましたよね。私もね、リアクション動画結局いろいろとあって撮ったやつ上げてないんですけど、結局私たちはもうケイが出た時に、ケイ・ウィジュが出た時にもう叫んだり、わめいたりしたじゃないですか。私もしたんですよ。ね、新田さんとかもね、オーマイガッドとか言ってましたからね。だからそういう感じじゃないですか。でもこの7人はこうね、こうちょっとニコって笑ったりとかね、そういう感じでとてもこうね、和やかな感じでした。でもね、反応が薄いなっていう風に思ったんですけど、よく考えたら当たり前で、私たちはそれ知らないんですけど、彼らはだから多分ケイたちと一緒に練習をしたりとか、多分そのハイブの社屋の中で会ったりとかしてるでしょうし、今回の MV に出るっていうこともきっと知っているんだろうなっていうところですよ。でもやっぱね、ニキとかジェイなんかは特にね、こうケイが出た時のこうね、ニコニコ笑ったりね、ニキなんかもこうテンションが上がってみたりとかしてね、なんかとてもね、良かったですし、もちろん他の5人も含めてね、みんな笑い方がね、ケイ・ウィジュが出た時の笑い方が優しくてね、なんだかとてもほっこりしましたよ。なんか安心しますね。要するに、ケイに反応をしているエンハイプンの面倒を見るっていうのも、なんかすごく感慨深いものがありますよね。アイランドの時はね、本当にいつも話をしていたわけだけど、それからやっぱりね、そういうのがなかったわけですから。で、なんかあれですね、例えばケイヒョンとかウィジュとかね、ソヌとか言いそうだけど、それ言ってないっていう感じは、多分、ハイブの方でそういう風になんか、まだね、そういうこと言わないような感じで言われているんだろうなっていう気がしますよ。だから出てくるのは知ってたけど、本人たちもケイヒョンとかね、言わないように結構気を使っていた可能性ってありますよね。多分 MV 見るのは初めてなんだろうし、ケイたちが出るタイミングってのも知らなかったんだろうけど、そこはプロとして気をつけたんだろうなっていうところもありますよ。本当はなんかね、こうケイヒョンって言いたかったんじゃないかなって、私はね、ちょっと希望をして願っているんですけどね、多分そうなんじゃないかなって思って。もちろんウィジュのこともね、みんなこの MV 見た時に、もちろん演出の仕方とかっていうのは知らされてないわけですから、多分その撮影の時にそのこういう風に撮るっていう風に言われたのをやっているってことになるんでしょうから、表情を作ったりとか、だからみんな普通に驚いていましたね。ここはちょっと怖いねとかね、なんだかホラー映画みたいとか言ってて、多分私たちが思ったのと同じ感想を彼らも思っていて、なんかすごいですね。この子たちの話なのに、なんかすごくね、ある意味ね、いい意味で他人事みたいな感じで、ね、ホラー演出というかね、なんかやっぱヒスンとかもね、こう、血がこう、部屋の上から出てくるところで頭抱えたりするような、リアクションがあったりとかね、結構やっぱり、なんかやっぱみんな、あんまりホラー系得意じゃないんだなっていう風のはちょっと分かりましたね。でも2期は本人も言ってましたが、ホラー映画演出好きみたいなんで、なんか2期はこうなんか前のめりで見てる感じがしてましたよ。だから前動画で言ったかもしれませんが、案外この子らもね、自分たちのコンセプトを見てね、ちょっと苦手意識があったりするかもしんないなってちょっと思ったりはしたかな。私はホラーゲーム実況とか見たり、それ見ながら作業したりもするんで、結構ホラーオカルト演出は好きなんですけど、やっぱ苦手な人も多いみたいで。で、すでにこのリアクション動画にもコメントが結構出てて、英語のコメントが今のところね、多いんですけれども、結構だからやっぱケイ・ウィジュの話と、ケイ・ウィジュが出た時に反応した、7人の話だったり、
あとね、多分それと同じか、むしろそれ以上に多いのが、要するに、literally panicking about the girl in the MV って書いてあったりとか、要するに、パニキング、つまり、彼女たちでいいのかな。エンジンの子らが、やっぱり、ガール、女の子が、そのドランクデイズドの MV には結構出てきたので、それでちょっとパニックになったみたいな、なんでみたいな感じになったっていう人が結構いらっしゃいます。私は同性なので、N5 の子らと同性なので、そこの部分っていうのはちゃんとは理解できていないんですけど、まあそうなんですね。ただ、N5 メンバーも誰一人として、彼女らは知らなかったっていうところ、Who is this みたいなこと言ってましたよね。言ってましたよねっていうか、字幕で見たんですけどね。まあだからそういったところで安心もしたみたいなところもあって、結局だからあの子ら自体も誰なのか知らされていないのかなっていうところですよね。なんかそういうところも含めてリアクション動画なんだけど不思議なことが起こりますね。で、ケイとウィジュが出てくるところとか、あの MV の中でも結構なホラー演出のところじゃないですか。そこのところ普通に私らと同じように驚いてましたね。結構あの演出が怖いから、ヒスンとかソヌなんか時々こうなんかね、こう金縛りにあったみたいに動かなくなってるところとかもあったりしたしね。あ、ちょっと気に入ったコメント見つけましたよ。Their reaction when cameo K and Wiju appear で、要するに彼らのリアクションは、silent, calm, simple smile。黙っていたり、こう静かだったり、ニコって笑ったりしていた。で、me, who didn't expect cameo K and Wiju in the MV。まあ、要するに、まあ、このコメント主の方が、K とウィジュが神を出演した時にサプライズ、スクリーミング、クライングって書いてあって、驚いて叫んで泣いたって書いてありますね。このコメント好きだな。あと個人的に受けたのがソヌがですね、MV の中で血を噴水かな、噴水にこう流して、それで血が溢れるシーンあるじゃないですか。あそこで誰かが汚れちゃうよって言っててね、面白い反応の仕方するなって思って。いや、なんかあの7人が実際に演技もしてて、歌っても踊ってもいるし、ホラー演出の、ホラークリップみたいなものの、もうホラークリップって言っちゃったけどさ、ホラークリップの中の主人公なわけだけど、それを見てリアクションしてる本人たちは至ってね、普通の男の子たちの反応でね、なんだかその辺のコントラストって面白いですよね。まあでもやっぱ BTS とかにしても、その MV のコンセプトって知らされていなくて、リアクションをして驚いたりするっていうのが普通だっていうので、まあそういうことなんでしょうね。だからパン代表はね、私たちだけじゃなくてメンバーたちも驚かせるっていうことなんでしょうね。すごいなって思ったな。はい、そんな感じでまあ ENHYPEN の7人のメンバーが KWIZU が出てきた時の反応みたいなところを中心に、 ENHYPEN のリアクション、ドランクデイズのセルフリアクション楽しませていただきました。何回見ても楽しいですので、皆さんもぜひ見てください。はい、ではよかったらチャンネル登録お願いいたします。では失礼いたします。言いたいことは今日言っておく。グランパンパスでした。